Thank you.
いやー、ほんと大変でしたね。すごいね、でもね。そう、ほんと大変でした。ナイス！みんな、びっくりしちゃった、やっぱ、あの中で。びっくりしたね。いやー、ほんと、今だからこそ言えるんですけど、ナイス！うわー！先日の夜7時に、その冗談大臣の電話があって、12時以降、臨時休暇になりますって電話があったんですよ。で、ってなって、それしかも僕、県外の前夜祭の、その、今から、乾杯で飲み会を始める7時に電話かけてたんですよ。ってなって、なんか、それなんとかならないんですかって言って、その方から言われて、まあ、その、なんか台風で中止になるとしたら、福岡市の方から連絡があるとしてたんですよ。で、福岡市の方からあったんでって言われて、でもう一回、それどうしようもできないんですかって言って、そうですね、別にその柔軟体幹自らで判断してるわけじゃないんですって言われて、って思って、で、まあ、それで一回電話切ったんですよ。けど、もう一回ちょっと、いや、それじゃダメやと思って、県外もこれだけもう今飲み会で明日のこと盛り上がったのに、いやってなって、で、もう一回冗談だけ電話したんですよ。で、今度、電話できたのは女の人やったんですけど、電話できたのは今度男の人やったんですよ。で、もう一回、どうしてもできないんですかって言って、こればっかりもう私たちの判断じゃないんでって言われて、過去にこんなことあるんですかって言ったら、いや、私たちも初めてのことですって言われて、いやー、本当だってもう今県外、まあ、正直もう県内だけじゃなくて県外も来ちゃってるんでって言って、あーって言われて、市っていうのは何か言って、役所ですかって言ったら、あとで福岡市役所の方からって言われたら、福岡市役所のって言ったらなんかスポーツ推進部の方から言われたんですって言って、そこの電話番号教えてもらっていいですか、電話出ますかって言って、いやそこまではちょっと分かりかねますけどって言われて、あ、まあじゃあ今とりあえず番号教えてくださいって言って、ですぐそのままそこに電話したんですよ。20分30分ぐらいかけて、うわもう出ないよね、やっぱ役者いけねと思ったけど出てくれたんですよ。すごい。そうで、事情全部説明して、前乗りしちゃってるから、今更もう12時で帰りましょうっていうのはとてもできなくてって言って、あ、分かりましたって言って、じゃあ、なんかちょっと厳しいとは思うんですけど、ちょっと一回もう一回検討して、また教授に連絡させていただきますって言われて、電話来たんですよ。で、2時間後の9時ぐらいに、なんか、まあ、